りがとうございました。おめでとうございます。おお。あ、いけ、潔じゃん。潔じゃん。これじゃ、これは食わん。はい。味じゃなかったですね。味じゃないけん食わん。これは何ですか？これは、あんまり名前知らないけど。で、まあ、あんな感じ。あんな感じで。で、こう、アジサイ来たら、我慢。はい。